TikTok のフォロワー46万、間違えた、おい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 、減っちゃった、減ってるやん、64万人いきましたな、やったね、よかった、ありがとうございます、ありがとうございます、何ヶ月ぐらい停滞してたやろな、本当に、本当によ、ありがとうございます、ここちょっとね、最近は動画もバズる動画が出てきてすごい嬉しみのくしゃみ、うん、嬉しいっていうのを伝えたかったね。何が伸びてるか知ってる？何ですか？ドリル。ドリル。ドリル砂。砂。砂。あれも伸びてるな。砂。ゲント。砂。ゲント。砂。でも砂。ドリルの方。つま先。まあまあまあ。つま先、あごはやめろ。あ、そうや。ドリル背高いや。なあ。いや、ちょっと合唱みたいな声。本当に牧原さん様様でございますよ。ありがとうございます。ありがとうございます。あっ、今日まずこれ、ファンクラブの人からしたら何のこっちゃの映像がちょっと見られておりますが、今すごい姿で喋ってます、はい、今日はこの感じで、でも全員出演して1人多いかもしれない、1人多い、1、2、3、4、5、私出ちゃってるから、ああいいよいいよ、出ちゃって出ちゃって、でやんとこ、やっぱりちなみにグレーですから、あーやばい、よしよし、グレー、気になる方は FC の動画をチェックお願いいたしますよ、はい、やばいやばい、ちょっ踏んだり蹴ったりやーんということで皆さんツイートありがとうございます、はい、ありがとう、ではガシガシと呼んでいきましょう、お願いします、もう読むだけでいこう、はい嘘です、読むだけでいこう、読むだけでももう足りひんかもしれんけど、逆に読まんと見るだけでいく、え、無理、無言でみんな、ああなるほどねとか、ラジオやって、あー間違えました、なし、今回のテーマは最近あった嫌なことということで、うわ多いんじゃないのそれ、ちょっとどうなのよ、多いのも嫌やけどな、なんかそもそもでも嫌なことちょっと多いかも、多いや、嫌なことありすぎやろまあ日頃思ってることぶちまけちゃってくださいよ、ぶちまけちゃって、変わってこい変わってこい上がってこい上がってこい一番最初のツイートを見たいんだけど、これじゃん、今世も来世もあおちゃんに愛されたいちゃうか、あ、じゃあそれグレちゃん呼んじゃって、グレちゃん呼んじゃってください、最近あった嫌なことは、はい、私があった、あ、ちょっと私が最近あったことは、バイト6連勤です、うわ、まだ高校生ながら学校に通いながらの6連勤は正直バリきつかったです、だけどイソメンの投稿を見て毎日癒されてました、ありがとう、こちらこそありがとう、ありがとう、お疲れ様んぼ、バイトね絶対きついわ、まあ、6連勤その分、ね、えぐい、お金として帰ってくるとは思うから、まあまあまあ、まあ、それはそうね、頑張った分ね、タイムイズマネーかもしれませんしね、タイムイズマネー、マネーイズタイム、まあ、欲しいものはお金がかかっちゃいますから、結局ね、うん、お金かかる世の中なんですよ、金金金金金まあでも頑張った証拠ですからね、それは何かを得れるのは、好きなことにたくさん使って癒しちゃってね、将来に行きますから、うん、本当にそう、バイトは絶対に将来にあの、はい、繋がりますよ、頑張ってくださいね、本当に、はい、人間関係もありますからね、丁寧によく頑張った、あっつー、じゃあ行きましょうか、はい、うつぷんぷん、お次はうつぷんぷん、ちなみに今私両手空いてます、あこれ読みたいです、ルールザキコブイン、ザキ、最近起こった嫌なこと、いや中二男子、息子の反抗期、いつもいつもイライラしているせいかいちいち逆らってきます、だるい、うざいが口癖です、少し前まであんなに可愛かったのにと思いながら心を無にしています、皆さんは反抗期ありましたか、ほう、もう今もおるで、ここに、あこの子中二病俺の闇が逆らい続けている嫌やわ、お前たちの心の蝕む闇はどこだどこだ、この人は今も絶対龍の T シャツとか着てそう絶対好きなキャラクターサスケやん、えぐ俺は復讐者だこの目はよく闇が見えるバリ嫌やわ、ほんまにほんまに嫌、あれは反抗期か、私あったんかな、うん、多分俺ないねんな、私もそんなない、私もない、ありました、ね、
あるんじゃないかな。絶対グレタンあるわ。ありそう。だって僕名前がグレやもん、うん、グレてんもん、グレてんもん。オールチュバルのとこに連れて行けって言ってたそれ全然可愛い。めっちゃ嫌可愛い中二代だ。ほんまに友達できんタイプ離れていく、離れていくタイプ、離れていくタイプね。いやいや、でもさ、もしさ自分の子供が将来ね、うんうん、まあ、男でも女の子でもいいやん、はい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 、反抗してきたらどういう態度というかさ、まあ、この方は無にしてるけど、多分やけど反抗期ってさ、うん、男性女性でちょっと変わるやん、うん、時期も多分変わるやん、うん、確かにね、対母父も変わると思う、うん、娘は父やろうし、息子は母娘は父やし、息子は母やし、確かに第二の話、確かにね、うん、っていうそこのなんかベクトルも多分変わるから、うん、なんかちょっとまたちゃう。父はどうするの？娘が来たら、うん、俺基本的に多分やけど娘できたらもう甘やかすから。でも臭いって絶対将来言われるんじゃん。臭い、同じ洗濯機入れんな。そう言われたらどうする？え、ちょっとショック。多分やけどもう口聞く、聞けへんやんか。ああ、そうね。うんうん、もう喋りかけてくんな方だよ、絶対。喋、うんうん、りかけへん。優しい。寂しくなってなあなあとか絶対言いそう。言いそう。ママは？喋りかけて嫌われるの嫌や。ああ、そっちね。ほんまにできない。ごめん、青が足当たった。映ってないね。映ってないか。で、何だっけ、父に対して逆に、うん、娘やったらのパターンを。今同じこと言ってた。あ、じゃあ、そう、逆や、男の子やったら。そう母に来たら。そう。ああ、どう、あ、もう、でもこっちが普通多いやん。そうね。基本的に多分。いや、どっちもあるでしょ。一般的じゃない。でもほんまに反抗期が分からへんから、そう自覚してない反抗期あるかもしれないけどな。確かに確かに。ご飯食べへんとか作っても。全然食べる。何も食べない。なんかいちいちちょっとこう言われることがちょっとなんか気に障るんだよな。なんかちょっと嫌やな。鬱陶しいな。多分同じように。お前の方がうるさいねんとか言うちゃう。ちょっとわかる。お互い反抗期もしない。私も多分そっち。親子同士で反抗期。うん、聞けーとか言っちゃいそう。昔は可愛かったのにねとか言いそう。あ、そのまんま泣いちゃう。うん、嫌みったらしいわ。喧嘩するほど仲が良いという、そうですね、ことで親子喧嘩もありなんじゃないでしょうか、たまにはね、うん、でもすごい大変だろうなと思うよね、育児。いや、絶対大変よ。大変よね。だってもうほんまに今は想像で喋ってるからさ、うん、何とでも言えるけど、経験したらえぐいと思う、うん、ほんまに。毎日お疲れ様です。お疲れ様でございます。今大人になってね、親孝行してもらえるかと思いますので、うん、子供さんからね、はい、うん、それまでそうやな、ちゃんと愛を持って育ててたら絶対そうやな、うん、そこに愛が、そうなこと言えませんが、うん、そうですよ、私たち本当に応援してます。頑張ってください。頑張ってください。次ヒヨレボイ、はい、うん、最近あった嫌なことは、韓国から大阪の飛行機ありえんぐらい高くてライブ参加できませんっていう。そうなんや。ありがとう。この間来てた。そうですね、うん、韓国から来てくださった。やばいやん、今回も行ってきてくれようとしてた。そう、でもやっぱ飛行機が今ありえんぐらい高いねんて。そうやん、だってめっちゃ人気だもんな。そうやんな、やっぱり船で来たら。だってあの危ないや、うん、LA もやばかったや、言っても。いや、そうよ、今の時期って、うん、やっぱりそれなりに多分するから、うん、もろもろ普通にいろんな海外からこういろいろ行くっていうのはもう今はしゃあない時期やから、うん、そうですよね、まあ、旅行も行きやすくなったしね、まあ、よくもあるから、うん、確かに確かに、うん、旅行行きたいな、しゃあないけど行きたい。これ行ったら来てーっていう。そうやな、会いに来てーっていう。ほんならな、お金収入増やせよって話ですよね。ちょっと変わってくるな。これさ、あれさ、もうパワハラ。わかるかな、みんな。それぐらい来て、こうまく来ようとしてくれてたってことですからね。嬉、うんうん、しいな。ありがたいですよ、本当に。うん、まあ、バイトとか頑張ってきてくれてるんやからな。そうよ。ありがとうです、皆さん。韓国、僕らが行きます。うん、マジで行きたい。ありがとうございます。今日、お寒いだ。お寒いだ。お寒いだ。よこせよ。よこせよ。では、はい。
次何でもいいで、なんかさ、こいつ誰がとかじゃないねんけど言っていい、うん、なんか結構いろんなツイートであんねんけど、うん、やっぱカメムシ、わーいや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 、今はもうまさにさ、そうとか多いに多いだってもうさ、あらゆるところでさ、カメムシ、しかもさ、ファンクラブ見てくれたら分からへんやん。え、なにカメムシが、うん、緑カメムシの方やんか。いや、そうそうそう、そう。じゃないやつとかおるんですか。俺、茶色のおんで。茶色のおんねんけど、今全部緑やし。うんうん、緑ばっかり、確かにそう思えば。俺、一回、一回結構きつかったんが、うん、結構前やねんけど、普通に洗濯物の中に多分おってんな、カメムシが、うん、うわ俺気づかず服着て、嘘、なんか背中の方なんかもぞもぞすんなと思って脱いだらカメムシおってん、最悪や。で、匂いもつきますもんね。匂いは、いや、ついてなかったん、あ、そうなんや。なんか防寒反応出さへんかったんが、あれってそうか、危ないと思った時に臭さを出すのか、基本的には。なるほどなるほど。だから、うわ、臭いやろなと思ったけど、普通にはついてなかったから、うん、幸いやけど、ただあのなんか嫌やね、わーってなった時はめっちゃ嫌やった。俺も服の中に虫おんのが一番嫌やわ。服の中におんの、いや、おる時とかあるやん、そのので干してたらさ、言ってたやんだからちょっと青と違うことに真剣になってました。うさぎちゃんとグレタを今、ハグさせたり注意してたりして、ハグだけじゃなかったよ、人形してたよ、人形ほんま、自分で編集してな。もうもろにとか言うな。お前もや、おめえもや。たく。何の話？カメムシが多いって。いや、ほんまにあの難波の道とかほんまにもうどこ歩いても下におんねん。奈良公園の鹿の糞ぐらいあるんじゃん、うん、マジでそれ、例えば歩いたら踏んじゃう、うん、マジでそれ。梅田のコンビニとかやばかったよ。うわ、やや、言わんといて、気持ち悪い。あれ一応カメムシブワーみたいな、あれ紫外線に反応するから、虫やから、やばいやばい。プラス、何やったかな、カメムシってあの柔軟剤の匂いとか好きやねんて、ここに寄ってくるし、なんかベランダとかがおるの、あと白ティーに寄ってくるねんて。うわ、あ、それはグレから消えた、白に寄ってくる、白に反応するから、明るいから、うん、かな、分からんけど、蜂は黒やけど、彼女は白らしい。白くて柔軟剤の匂いとかがやっぱりあって、洗濯も最高や、餌の。いやです、ちょっとお腹痛くなってきた。なんで、まあ、カメムシの話でもカメムシって、うん、あのすりつぶしたら、まあ、そうだよ、もうえって、あ、じゃあカメムシとパクチーって同じ成分らしいって。そうやくや。だからもういいってほんまに。でパクチーにレモンかけたらコーラになるって風味が。へえ。だからカメムシにレモンかけたらコーラになるって。それコーラ飲むん嫌なってくるわ。お前それやな。思い出すな、カメムシのこと。YouTube がなんか見てんけど、カメムシコーラみたいな。タイトルめっちゃアホ。カメムシコーラ。カメムシを潰して、で匂い出るやんか。うん、パクチーよりきついけどな、うんうん、それにレモンかけたら一気にコーラになるんで、へえ、全コーラやんて。それはどうすんの？え、だから嘘入れて飲んでた、炭酸水。うわ、気持ち悪い、うん、変わり物もおるな、ネットには。パクチーってばっかり色ってさ、コーラの色になるのかな、緑やな。うわ、緑なんか無理かも。まあでも着色料言ったけどな、なんか、まあでもコーラも着色料が入ってるか、うん、そもそも、そうだな、色味はな、確かに。うわー、やばいな。でそれでも一回やってみたい、こっちが本物の市販に売ってるコーラ、こっちがカメムシレモンコーラで気づくのかっていうの、うん、ててよくペプシを飲むピンクにやってやりたいな。ペプシはでもちょっと癖あるからな。あ、俺わかるよ、そっち系の味は。コーラ、でもコーラも飲むもんな。コーラも飲むもん。だからコーラ買った時にスッと入れ替えたいな。めっちゃ嫌やわ、もうコーラ買えんて。疑ってまう。疑ってまうよ。ちょっと可愛いさ、なんかいやことあってんけどさ、うん、まあわからん、本人からしたら嫌なんかもしれんけど、うんうん、で言うまま、言うまま、小学生の息子が、ま、うん、自分のことをオラと言うよ。いいやめっちゃ可愛いや、あっつ、もともとなんかみんなから呼ばれてるなんちゃらちゃんという呼び名を一人称としてもともと使ってたのに、突然オラという俺か僕でお願いしたいって
おらやばいな。めっちゃええやん。私好きやな。めっちゃ好き。第三者に聞く分には可愛いな。めっちゃ可愛い。一人称おらやばいな。ほんまに可愛い。もしよければ合わせていただきたい。オラって言ってるその息子さんに。こんにちは。オラなんちゃらって言うよ。かわいい。バリかわいいや。めっちゃ小学1年生やったっけ。一瞬なんで。あれ今言ってなかった。言ってない。小学生っていう。あ、小学生。そうそうそう。じゃあ小学何年かわかんけど。かわいい。まだ小学生で。予想3年生やな。オラオラらしい。1年生かな。いやでもどっからオラを持ってきたんやろな。かわいい。だってオラっていう場面ってあんまないやん。ないな今のこの現代でさ。クレヨンしんちゃんぐらいしかおらんからオラの話のすけだと思う。あ、そうか、しんちゃんオラか。しんちゃんオラやね。でもしんちゃんかわいいやん。かわいい。確かにかわいい。めっちゃかわいい。オラめっちゃかわいいわ。年頃になるまではオラでいいんじゃない。まあ、だからそれが一般と思うで、うん、思春期入ってきたら多分やけど、カッコつけたくなるから人は、うん、だって高校生になって反抗期とかなってさ、オラがさとか言ってもやばいやん。やばいもう愛しいでしょ、うん、逆に反抗期来なさそうやな、うん、オラってずっと言ってたら、まあ、素直やな。オラいいな、めっちゃ可愛いエピソードよ。いいと思う。オラ、うん、そんなのありました。癒しですね、それも。ね、まあ、ちょっとこれガチな最近あって嫌なことかもしれない。ガチめ、ガチめいっちゃおう。めちゃギャル。耳部員。耳。サファリ。耳。行きます。はい。真剣に聞いてあげて。はい。すいません。友達からお泊まりのお誘い受けて、今月大量に入れてたバイトの休みをもらえるように店長に連絡してまで予定空けたのに、当日に。ほ。はい、ここ重要。遊ぶモチベじゃなくなったってドタキャンされました。お泊まり準備も向かう準備も完了していたから悲しかった。しかも結局他の子とプリ取りに行ってました。それやばい。裏切られた感じ、うん、それやばい。言い訳されたし他の日遊ぼうって言われたから、今回休み取ってまで予定空けてるから別日だと合わないかもって伝えたら、それはしょうがないよねって言われました。涙。私が悪かったのかなってなったし、はってありえないなってなってしまいました。ちなみにまだごめんすら言われていません。やばい。それどういうあれなの、あの関係性なの。友達じゃね。どのぐらいの仲あるやん。まあ、浅い。私ここまでなってる結構深い仲じゃないなんかなと思うんだけど、うんうんうん、もう半年以上とか。で学生の友達同士なのかな、どうなんでしょうぐらいの。分からんけど、ドタキャンもすごいな。でもでさ、ドタキャンってさ、まあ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 100歩許します、うん、でもさ、その同じさ、ドタキャンされた時間を使って他の子とプリに取りに行ってたはなしじゃない。なしやな。しもし行くなら隠し通せよって思う。なしですね、うん、なしです。だいぶなし。言い訳って意味わからへんし、だいぶなし。そう、すごいな。そういうのってあるんやな、実際に。あんまりそういうのさ、経験したことないから、うん、やっぱあるんですね。ドタキャンはないな、うん、オラは寝坊とかはあるけど。オラ寝坊は結構あるけど。ここにドタキャンはないな。いやドタキャン、うん、そうやな。だってもうその日に言われるってことやろ。だ用意、向こうも用意始めてて、あ、ごめんやっぱ無理やわみたいな。ほんまに直前ドタキャンしてくる。ドタキャンしてくるやつは結構おるで、周りの俺。あ、マジっすか。うん、めっちゃおる、めっちゃおる。どう？もうなんか関係性ができてるからあれやけど、うんうん、そうやんな。もうさ、相手のこと理解しきってたらさ、されるかもって思ってたら、うん、まあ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 、でもまあ今日なんか、うん、こっちももう今日あるんかな、ないんかなみたいな、うんうんうん、はいはいはい、そういう日あるよね。だ予定しててこの時間出なあかんっていう時間でも基本的にまだ布団いるぐらいの勢い。あ、それは俺も、俺もじゃない、オラもめっちゃある。あ、別に俺でいい。あ、俺でいいよ。だって確かになくなる可能性の方がっていうぐらいの勢いやから。そうやな。今から行くわは基本布団から出る時やから。まあこれは男やからかもしれんけど。まあそれはあるかもしれない。女の子は結構時間決めてが多い気がする。絶対2時間前に起きて、でメイクめっちゃ気合い入れて。まあそうよな、今から行くわって言ってすぐ出れる環境じゃないもんな。全然出れる。女お前はお前はすごい。女かちょっと疑う。ほんまに友達と遊びに行く時にすっぴんの時も全然ある。アオは結構ちゃんとやるもんな。ちゃんとしてるよな。
なんかさ、夜になったら張り付いてる感じがしてこらへん、メイク。でも、やっぱりすっぴんって自分の中で防御力がゼロなわけね。そうなんや。だから、全くでも街とかすっぴんで歩くやん。うんうん、なんかほんまに怖い。マジで。だから、ちょっとでも防御力があるのメイクをして、それは何、肌への防御力、なんか見た目的な、見た目的な防御力。やっぱさ、すっぴん見るよりさ、メイクした方が可愛いやん、うん、それもちろん、それはみんなさ、そのためにメイクしますから。だから無理なんですよ。本当にできるだけ可愛い状態で、可愛い状態をみんなに見てほしい。あ、そしていろんな男を仕留めたい。ビアーチやん。いけいけ、こういう感じですね。違う、これが私とすいませんね。で、まあこう歩いてて、まあ私メイク完璧な状態ね。あ、これあの動画見えへん人わからない。ちょっと見られるやん。おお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 お次のテーマ、次のテーマは、その次の放送日の日にキイちゃんがちょっと、放送日はね、放送部ね、じゃあ放送日の日に、放送部の放送日の日にキイちゃんがカフェに行くらしいので、あの皆さんカフェに行ったら頼むメニューですか。クソどうでもいい、クソどうでもいいテーマ、これで行くやーだから、クソどうでもいいテーマ。皆さんはカフェに行くと必ずこれを頼むかなとか、カフェやったらこれは頼むなみたいなものがあれば、ひそめんに教えてください。はい、お願いいたします。ヘッドヘッド、ではまた来週。じゃあのもうグレはヘトヘトです。11月4日大阪にて開催となるいそめんクラブのライブ、まだ迷ってる諸君は概要欄よりチケットの購入が可能だ。ぜひ遊びに来てくれ。それではまたお会いしよう。